はい、皆さんこんばんは。少し準備が少々手間取っていますので、もう少々お待ちください。今回はね、基本的に、サキヨさんがプレイして、アラピスがお絵描きをしながら、時に邪魔し、時にアドバイスし、二人でクリアを目指す、そういう配信となっております。すいませんね、ちょっと裏側で、操作が手間取っていますね。ちょっと今回は新しい、システムというか、そういうものを導入して、不慣れなところもあるので、多少トラブルがあると思います。ね、そこは、ご了承ください。そして、今回は画面共有したものをアラピス側で、配信しているので、ちょっと、回線によっては、映像が見られることが多々あると思います。なので、その場合は、親元のサキヨさんの配信側に、行っていただければ、概要欄に貼っております。行っていただければ改善されると思いますので、よろしくお願いします。トリカ番長さんこんばんは。コラボ期待。いやー、初めてのコラボですよ。前回はね、サキヨさんに送ってもらったマップを挑戦するっていうことをやったんだけど、今回は本当に、通話つなぎながら、やっていきたいと思います。SSキヨさん、ニワドテイキ。ありがとうございます。バスター18さんこんばんは。こんばんは。マルチありましたっけ？マルチはないですね。基本的に、サキヨさんがプレイしてるんですけど、裏で僕が、なんか、例えばこんな感じですね。こうやって、お絵描きできるんですよ。直接サキヨさんのプレイ画面に、絵を描きながら、やるって感じなんですけど。サキヨさん聞こえますか？あ、聞こえております。よし、じゃあもう一回画面共有してもらって。しました。昨日めっちゃ準備してましたよね。いや、もう 3時間半ぐらい。ずっとやってましたからね。いや、ただ、初めての試みなんで、ちょっと、いろいろ不手際ありますと思い、あると思いますが、皆さんご了承。はい、もうね、眠さを我慢しながらね、サキヨさん、もう声が寝ぼけながら準備してたけど、あ、すいませんね。よし、じゃあよろしくお願いします。はい。アラフさんの画面方大丈夫でしょうか？僕の方映ってますね。サキヨさんの方で、はい、僕の声がすごいちっちゃいみたいです。はい、それはアラペさんの声を張ってもらうしかできないんじゃないですか。僕も声最大なんですね。僕の配信の方では僕の声、ちょうど、もう最大なんですよ。しょうがない。じゃあ、これをあげよう。よし、どうでしょう。これで多分大丈夫です。どうですか、どうですか。サキヨさんの配信の方々、どうですか、僕の声、どうですか。これ以上張ることは不可能です。これ以上張ることは不可能です。許してください。大きくなったでしょ。あれもあれじゃないですか。OK だそうです。僕の配信、あ、大丈夫ですか。もう一押し行く？そしたらゲームオンも大きくなっちゃうんだよな。しょうがない。なるほど。これで行きましょう。ゲームオンはちょっと下げましょう。で、僕、サキヨさんのゲーム音声が聞こえなくなったんですけど。まあ、それは、本当？適当な、じゃあもう BGM 流します、僕。OK です。はい。あ、フィールド音楽流しました。これなんとか。なんていうの？やりましょう。よし。じゃあ今回の説明を。はい。先ほど軽くしたんですけど、はい、もう一回お願いします。皆さんお待たせしました。私の方からですかね。今回アラペスさんをお呼びして 900% をね、ノーポーズでクリアしようかなと。ノーポーズ？ノーポーズじゃない。ノーポーズじゃない。聞いてないんだけど。いや、大丈夫ですか？ノーポロリですね。ノーポロリですよね。はい。私はね、ポロリばっかするんでね、はい、師匠がいたらね、一回もポロリしないんでできるんじゃないかなと。はい。ね。そんな感じで。ね、できましたね、アラペスさん。はい。実際、まあ、こうやってサキヨさんがプレイしたのを、僕が、なんかお絵描き、こうやって、いろいろするんで、例えば、こうやって、お絵描きできるんですね。サキヨさんのプレイ画面に、アラペス誕生みたいなのこうやって描けるんですよ、こうやって。こうやってアラペスさんにアドバイスや指摘をして、一緒にクリアを目指すっていう、そういう企画なんで、今回のサキヨさんの敗北は、僕の敗北と思って挑みますので、サキヨさん頑張りましょう。頑張りましょう。はい。で、事前に言ってなかったですけど、この今書いていただいたあの字、はい、私のゲーム画面に映るのでめっちゃ邪魔です。だからこう書いたら、こう書いたら、サキヨさん、ここ見えてないんですよね、この絵の下の部分が。なんで、さっき、これは、1と1が重なって 0.5 ぐらいになる可能性があるんで。
難易度上がってる可能性あるかと思いますが、さくらさんお願いします。はい、よろしくお願いします。よし、じゃあ、ツイッターの方も OK。 じゃあもうどんどん書いていきますんで、はい、お願いします、はい、なんかね気になったことがあったらね、はい、僕の配信の方でちょっとゲーム音声聞こえないと思うんですけど、すいません、今回は仕様です。フルな音声は私の方は結局同じ画面、はい、同じ声を映してるんでね、はい、マウスはアラペスさんがキーボードをサクヨさんが使ってプレイするのですか。勘違いしてますよね。勘違いしてる方いますね。早速企画をおいいじゃないですか。これどうですかアラペスさん、このマップは結構きついですよ。おそらくきつい展開、ただここに電力があるんですよ。ここに電力が、はい、電力が落ちてるのは食料が落ちてる、個人的に嬉しいんですよね。なんでもう早速あれ取りに行ってください。レンジャー一人死なせても僕はいいと思ってるんで、今回は。え、本当ですか。で、サイクヨさん何いきます。まあ、じゃあ自分最初ここに木材置きたいんで、とりあえず危険察知早するポロリ減りそうただえ、2個取っちゃうんですかこれ。 2個取っちゃう、2個って何ですか。え、電力をですか。奥物取っちゃうってことですよね。取っていいですよ。本当に。あ、今回さくよさんの方の棒読みちゃん読み上げないのは仕様ですので。そうですね。その代わり両方の配信のコメントは僕の方で両方とも読み上げられてます。アラペスさんがコメント係もしてくれると、はい、いいですね。あ、怖え。これ南西、はいはいはい、これもうそれじゃこっち方向に、こっち方向にパンパンさせましょう。こっち方向に。下強いんじゃないですか。でも下、いやでも大丈夫です。まだ大丈夫です。まだはい、まだ行きます。あ、いいですね。居住区、あ、居住区いい感じです、いい感じです。これ製材所、ちょっと製材所のマス目確認僕しておきます。ここに製材所、ちょっと佐久間さん操作任せました。ここに任せろ。1,2,3,4,5,6、あ、ここに置けんのか。オッケー。よし、あ、ここですね、最初。製材所ここです、佐久間さん。あ、そこですね。はい。楽しい。これ楽しいぞ、ちょっと。これ楽しい、佐久間さん。ここに製材所任せました。チッキーできます。オッケーオッケー。あ、来た。お、最初の人、どうですか。テクノロジー、農場と、ボーナス機の壁。これ悩みますか、佐久間さん。居住所の訓練みたい。これ悩みますけど、これ左一択じゃないですか。あ、佐久間さん、僕、あ、左ですか、これは。じゃあ佐久間さんの選択リスペクトします。左で行きましょう。はいはい、行きましょう。左択でしょ。ただの操り人形ただの操り人形違うよ、私だってよく考えてるんだ、はい、基本的に操作は最初電力農場より、はい、ご飯より嬉しいって言ったのはどういう理由からなんですか。いや、なんか最初に木材工房建てたいじゃないですか、うん、絶対。はいはいはい。で、木材工房を建てるための電力10を確保することを考えなくていいんですよ、細かいこと。そっか、なるほど。はい、そこでちょっといろいろ収まるんですね。そうなんです、そうなんです。はい、いろいろ考えてますね。あ、僕の方配信カクカクだと思いますが、作業さんの方だと改善していると思います。これすごいでしょ、みんな新しいシステムに挑戦してて、もう昨日寝る間も死んで設定してたんですよ、作業さんと。そうそうそう、皆さん多少のトラブラー温かい目でお願いします。あら、死なせない、それじゃ死なせない話ですよ。教えてください、アラペスさん。教えてレンジャー3体縛りはいいですけど、それじゃ死なせちゃダメですよ、さすがに。俺ちょっとあのなんだっけ、コメント見たいんですよ、コメント。私もコメントですか。いや、あの佐久間さん今回プレイヤーなんで。そこごめんなさい。これ下拡張でいいんですか。下拡張と上、左上にも行きたいですね。どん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 こっち側にも。あ、こっち。はい、そうです、そうです。先にこっちいらなかったから、まだ。いや、いいです、いいです、どんどん出せますよ。こっちに行って、そうですね、うんうんうん、そんな感じで。お金余った。これ難易度上がってる。間違いなく難易度上がってる。ワルキル計画さん、こっちもこんばんは、こんばんは。トリカワン長さん、どんどん落書きしていこうぜ。いいですね。なんか、書いても問題なさそうなところに書いておこうかな。いやいや、これさ、動かしたら邪魔なんだよ、これもう。できるだけ画面固定でお願いします。まあ、こっち側と、まあ、こっち側、こんな感じで。はい、拡張方向は。そんな機能もあるんですね。これ良くないですか、これ。いつの間にそんな。こんな感じで。昨日やってなかったのに、そんなの。
僕も準備してきたんですよ、さらに。こっちだと紙芝居状態なんで、ウォーカーかランナーかから、僕も紙芝居状態アドバイスしますからね、これ。あ、そうなんですか。そうなんですよ、結構。結構カクカクしてちゃってるんですけど。どこの変異が気になる？いや、今回変異気にならないですね。全然。これ遠い方なんですか？全然遠いです。イケイケ押せ押せでしばらくやっていけると思います。いや、これ石の資源半端ですね。最初きついって言ったのはどういう理由からきつかったんですか？いや、これ木材が、最初ってよりはあれですね、10日目ぐらいがきついなっていう感じですね。木材が、多分ここともう一個ここに取って、はいはい、木材20取れないんですよ、おそらく。なんでこれは木材確保のためにこの後動く必要があって、ここ木材少ないじゃないですか、はい、なんでこっち側の地形次第でこのステージの難易度が決まるって感じですね。あ、じゃあ左をメインよりは右側で木材確保に先に動いた方がいいんですか？ただ今南バンバン音鳴らしてるじゃないですか。南バンバンを鳴らしてる方はゾンビは間引けるんですけど、はい、押し上げれてないんですよ結局。あ、なんでベンジャー1匹で撃たせた方が領土は先に取れるんですよね。あ、なんであっちはレンジャー一人でみたいな感じです。なるほど。作業配信を無音で見ながらアラペス配信の音を聞きコメントを打つとちょうどいい。最適化してる人がいる。どう見ると一番快適か楽しめるか。 それでお願いします皆さん。木材工房、はい、僕だったらここ置くんですよ。あ、そこいいっすね、可愛いっすね。僕もそこ置きます。可愛いってちょっとよくわかんないですけど、でもここ置けなくなんないですか、ここに置いちゃうと。ここですか、1個は話した方がいいですよね、いや、まあありです、これ作りですよ、作りですよ。よし、お墨付きをいただいた。なかなか作業さんいつも可愛いの考えないんですけど、たまにはね、たまにはノーポロリっていうカセをねはめられているんで。確かに。いや、そっか、これだと、はい、うん、これだと進軍できないんですね。そうですよ、いっぱい間引いてるんですけど、レンジャーの方が押し上げてるよ感じじゃないですか。そうですね、そっか、あ、そうなんですね、レンジャーの方が進軍速度っていうか広げるの早いんですね。早いですよ、特にベテランレンジャーになったら領土確保能力が高いですよ本当に。え、じゃあもう置いていいですかこれ。いや、ちょっと早いちょっと早いです。早いか、 こいつとやっつけてほしいです。こいつとこいつやっつけてほしいです。任せてください。まだポロってないですよ皆さん、本日まで1回やっつけたらいいですか。ちょっとこれなんか南やばくないですか、これ、これやばくないですか、これ。あ、見てます、ありがとうございます。これやばい、これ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 、見てなかった下がって。なるほど下がって、まあ、こういうのもね、こういうのも、そう、あー、ちょそれじゃあこっちに下げて、こっちね。それ。ポロリはよ。ここにね、ここにさ、これ行きたいんですけど、はい、狩猟小屋。まだ早いです。耐えてください。まだ早いです。ちょっと耐えてください。これ見てください。これもう、ここもう確保できてる。なんか押し上げ方見てくださいよ。もうゾンビ、これここにいるんですよ、ここにゾンビ。なんでもこう、こっちまで。あ、やばい。やばいよ。まあ。おー、さすが。これは見せプレス。いやー、出ちゃいましたね、速射が。アルさん、今ちょっと気づいたんですけど、これ、はい、木材なくないですか？いや、木材ないんですよ、だから。農場？あ、農地ない、ほんとだ。これ、やばいわ、見てる。農地ないか。なるほど。でも、これは大丈夫です。はい、木材工房。あれ、これなんか大丈夫ですか、これ。ここ大丈夫ですかね。左上が。左上の方が。はいはい。これ、こういう場合って農場から緊急してもいいんですか？いや、農場から緊急しない方がいいですね。あ、もう農場取ってるわ。あ、取って。いや、もうバリスタでどんどん押し上げますか、こういう場合は。それセルフウェーブ。いや、バリスタで押し上げるのありですよ、これ。もう。あ、まあ、アラペスさんいれば平気ですかね。大丈夫です。もう今回ビビらずに行きましょう。今、私は聞きましたよ。大丈夫です。石食べればいいんじゃないかな。私もコメント見てるからね。え、こんな無色マップでこんなことあるの？頑張れ。やばい。いいっすよ。いやー、速射はもうお手の物ですね。このレンジャーサボってますよ。東のレンジャー、これ。何やってんすか、これ。はい。すいません。借金どうしたんですか、借金。すいません。すいません。よし。どん。こんな感じでいいのかな。でも、いやもう東に農地見えてますよ。東に農地。ここ、あー、こっちか。そうですね、レンジャーもう一人送ってもいいかもです。レンジャー一人送っていいですね、これ。ここですか？はい。
このレンジャーをこの横パトロールさせて、このレンジャーをこっち側に送りましょう。はい、なるほど。はい。横パトロールでいいんですね、もう。いや、よく、そうですね。ちょっとずつ前進しながら横パトロールって感じです。あー、なるほど。なんかこう使い分けがよくわかんないですね。こうやって前進する感じですね、イメージは。あー、こうじゃなくて。こっち終わって、はい、打たなくなったらちょっと前進する。そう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 です。なるほど。これでもなんかいい感じじゃないですか。こんな。今回いいですね。あ、いい感じですね。これどこに置こう。で、レンジャーはこれ縦、こういう感じで縦パトロールお願いします。了解です。まあ、縦パトロールはね、得意な。じゃあ、もう今のうちに刺しておいた方がいいです ね、テスラは。あ、いいですね。行きましょう。いや、これ確かにノッチが非常に深刻ですね。あー、これもう、西、あ、南は、ソルジャー一人でもいいですかね。で、東にってことですかね。ご飯取るために。あー、まあそうですね。それでもいいです。うん、まあこのね、このレンジャーをこっちでも、こっちら辺でもいいですけどね。そっちちょっと怖いですよね。そっちもちょっと怖いです。まあ二人でいいんじゃないですかね、東は。いいですか。いいです、大丈夫です。今回は、竹谷さんの敗北は僕の敗北でもあるんで、責任持って発言してますんで。信じてますよ。信じてください。無責任で発言しません。ただ、紙芝居の動画を、プレイ動画を見ながら僕アドバイスしてるんで、ゾンビの反応は任しました、ゾンビに対しての。わかりました、わかりました。全体的な、戦術を話します、僕は。よし。レンジャーどんどん出しましょう。いやー、これきついですね。これ本当にバリスタ。あ、やばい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 っすよ。ここ。ああ、ごめんなさい。コメント見てた。コメント見てたじゃない。コメント見てたから悪くない。さっきの敗北は僕の敗北なんですよ、これ。コメント見てたから俺は悪くないんですよ。頑張ってくれ。え、私もう全員アビリオンズをやってもう500時間ぐらいになるんですね。はい、ああ、すごいですね。で、ここを何を研究すればいいかってのはもう見えてきてるんですよ。え、本当ですか。ちょっと頼りがいありますね。多分合ってると思うんですね。はい、教えてください。ここは、はい、罠です。罠。バリスタ研究した後に罠。両方行きますか。いや、いいと思います。正解はもうバリスタですね。バリスタでしましょう。正解はバリスタ。バリスタもう置くってことですか、研究しないで。いや、もう、バリスタ置いていきたいって感じです。なんで、ここにもう狩猟小屋を置いて、あ、漁師小屋を置いて、食器量確保して、もうここにバリスタを置くって感じです。あ、バリスタ、研究しないでってことですかね。あ、バリスタ今研究、してなかったですか、もう。終わってますよね。あ、もう終わってます、終わってます。あ、そうです。今このターン、何も研究せずってことですか。そういうことです、そういうことです。もう研究放置でいいです、しばらくは。あ、そういうやり方もあるんですね。なんかもう私は研究に強いられてるんで、はい、研究しないといけない病なのかと。いや、もう、大丈夫です。もう農場とバリスタある時点で、ファーストエイブまではもう耐えられるんで。農場ないから市場がいいのではみたいなコメントも見受けられましたけど。農場の後に罠ですか？え？あ、今ちょっと聞こえなかったです。農場の後に市場の方がいいのではっていうコメントが。あ、ただ市場というのはテント食料1帰ってくるようになるんですけど、テント1つにつき今テントの数が少ない状態なのに市場置いても意味なくないですか？なるほど。そうですね。居住、ある程度の居住区があって市場は効果が発揮できるんで、まだ早いですね。はあ、よく考えてますね。はあ、そういうことなんですね。そうですよ。人口少ないので市場早い。はあ。そうなんです、そうなんです。人口200人必要なんで、どっちにしても。もう全部フィーリングでやっちゃってるんで、よくないですね、きっと。アラペス中がカクカク。すみません。ああ、なに、ああ、これは美味しいですよ。これどんどん押してあげましょう。ここいいんじゃないですか、うん。ここもテスラ置いちゃっていいですよね。置いていいです、置いていいです、置いていいです。労働者が今ないんで、ちょっと。こうか。いい感じですね。よく考えてますね。何事。あ、すいません、皆さん、こっちがカクカク、仕様なんで、2バードしてください。今回は、はい、両方見てください。やばい大丈夫、任せてください。どうにかして。任せてください。邪魔。やばい、忙しいですね。よし、行って。あ、いいですね。あ、閉じてる、ここも閉じてる。いや、地形良くなりましたね、東側。ここ閉じてましたから。いやー、これはいい。上ってことですか？あー、はい、なるほど。これはいいですね。ここ置いていいですか？
いやちょっと早い、ちょっと早いです、ちょっと早いです。ちょっと多いんですけど、どうしよっかな。もう、いいかなって思うんですよ。もうちょっと早いです。もう3時間我慢してください。もう3時間。はい、もう3時間だけでいいです。そうか。やばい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 。いやちょっとそれじゃ一人それじゃ一人荷が重いなこれ。いやでも耐えましょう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 。それでやばいやばいやばい、これやばいやばいやばい。いやどうしようかな。あ、もうここら辺とかに狩猟街とか置いていいですよね。もうまだね通ってないんですよ。あーもう早く、いいっすか。いいです。いいっすか。いやー、ここ木材ですね。ここですかね。置くとしたら農場。1個目。え、そこですか。ここ。どこですか、作業さんなら。いや、自分なんか。はい。ここら辺かなと思ってた。あー、いいですね。それでいいですよ。行きましょう。あ、でもこっちから取っても最大量ずつ取れればいいのか。そうですね。安全なところから取りたいですね。あ、安全考えてなかった。そっか。そうですね、安全から取ればいいですね。そうですね、僕ちょっとまだ農場株では使い方わからないんで僕に合わせてもらっていいですか。農場株ちょっと使い方わかんないんで、まだ農場株、はい、農場株か。いやこれ居住区は、まあ、ちょっと狙い通り下手になってるようなやばいです。これ酒代さんと僕の石にかけて見返してやりましょう。よし、あ、でもこのままこれしばらく順調なんで、はい、このまま放置ですかね。石は6取れてんのがでかいな。石6取れてんのでかい。さっき言ってたバリスタはいいですか。まだまだバリスタは、いや置いていいですよ。こっち側に置くのありだと思いますよ。おー、あの変化水車、伸ばしてですか。あ、そうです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 。農場壁の使い方は作業さんの方がうまいってコメントで溢れてますけど。ですね、倉庫、あ、こういう地形か。倉庫の場所を決めました。倉庫の場所ここですかね。こんな感じだと思います。ごめんなさい、ちょっと待って。あ、大丈夫です。ここね。はい。はい、動かしました。はい。どこ見てなかった。あ、向かいですか。倉庫の位置にこの辺です。あー。いい感じになると思います。こっちにかけないですね、この石とかに。石はもう6個で十分です。3個だったら石、あの、倉庫かけて4個にしたいですけど、収入を。はいはい、はい。6個の場合はもう過剰ですね。この、しばらく石余るのがあると思いますよ。あー、逆に止めるぐらい。どんどんテントです、どんどんテントです、食料が。はっはっはっは、食料。で、この、はい。この、今、バリスタ。はい。タスクが、はい、バリスタと、はい、テントと、はい、あと、はい、もう、電力必要じゃないですか。はい。こういう場合って何から優先して作ります？もうテント優先ですか？いや、テントリーです、テントリーです。その心は、お金ですか？お金ですね、やっぱり。お金低すぎます、今。初動今だいぶ遅れてるんで、あの、農場置くのが、6日目の0時ぐらいだったじゃないですか。はいはいはい。ありえないことなんですよ、本来だったら。腐食マップだと。なんでもう、まず収入上げないと、辛いですね。なるほど。はい。この時ここら辺に石材置こうかなって考えてるんですけど、はい、それはまだテントだから、まあとりあえず置いて収入ってことでいいですか、ね、ここにテントって置けないんですか。あ、置けないですか。あ、置けますね。あ、ちょっと気になってたんですよ、ずっとそこ。ずっと気になってたんですよ、そこ。ずっと、あれですか、僕がちゃんと真面目に見てるか確認ですか。アラペスさんを試してたんですよ、みたいな。そうです。あ、なるほど。そうですよ。あ、ちょっと大丈夫ですか。もういつ気づくかなって、思ってました、もう。よしよし。よしよしよし。ちょっとしばらくいい感じですね。ちょっと待って、私、この両、はい、広大な画面をこの2つの目で見るっていうのがちょっと得意ではないんですけど、大丈夫ですか。広大な画面2つ目ですか。右目でここ見て左目ここ見ればよくないですか。あ、そんな無理でしょ。質問です。ここ分かれてるじゃないですか。はい。とりあえずここら辺を2人で間引いて上下で当てればいいんですかね。そうです、そうです、そうです、いい感じです、それで。なんで最終的にはバリスタの位置は、まあ、ここ、あ、うん、ちょっと一回止めてもらっていいですか。ここら辺、ここら辺、ここら辺、
ここら辺でもまあいい感じですよね。十分取れますよね、内側に。え、そんな広げなくていいんですか？あ、まあ大丈夫だと思いますよ。ここに鉄があるんで。ただ東の近郊とかはいいんですか？近郊は今どうですかね。今ソルジャーなんで、どうですかね。まあちょっと先尾さん次第ですね。そこは先尾さんのプレイスキル次第です。なるほど。信じます。うまく使えないからポロるんですよ。よし、了解です。じゃあバリスタ行ってた、ここら辺に置けばいいですかね。そうですね、置くとき気をつけてくださいね。いや、最先端ダメです。最先端はダメです。もっと後ろです。ここですか？ここぐらいでいいですね。ここ あそこでいいです。壁も置きましょう。壁もいや、ちょっと置いた瞬間気をつけてくださいね。置いた瞬間ってノイズって発生しないですよね。しないですけど、バリスタの視界って8マスあるんですよ。はい、はい、なんで8マス内にいるゾンビは、はい、こっちが見ていたら相手もこっち側を見えて近づくんですよ。あー、なるほど。ノイズで来てるんじゃなくて視界内に建物が入ったんで来るんですよ。なるほど、なるほど。あ、そういうことなんですね。そうです、置いた瞬間に相手が寄ってくるのはゾンビ内の視界内に置いたからです。なるほど、なるほど、はい、じゃあ音と違ってこうやって、はい、壁さえ隔ててたら大丈夫なんですね。そうです、そうです、そうです。なるほど、なるほど。結構これでもギリだよね。なるほど、結構危ないですね。本当だ。じゃあここでいっぱいノイズを鳴らせばいいんですね。よしよし、いい感じです。あ、レンジャー前出さない方がいいです。レンジャー前出さない方がいい。このレンジャー前出さない方がいい。このレンジャー、あ、ちょっとちょっと、これ一回、いや、これ、他のレンジャー一人欲しいぐらいですよね。これ、どうだろう。西どうなってんの、これ。いや、これ、バリスタ完成まで待てばいいですか？いや、これ、ちょっと危ないですね。叩かれるとまずいな。助けてください、アラベスさん。アラベスさんなら。このレンジャーをこっちに持ってきて、こうパトロールさせましょう。はい。了解です。あ、チャンネル登録ありがとうございます、流れさん。よし。いや、これ、ちょっと。信じるよ。これ今何来てますか？ちょっとあんまりわかんない。ランナーと。ね、いやー、これ、あんまり前行かないでください。あ、そうですね。いやー、これ。二人来てます、二人。これ誘導任せました。スーツマンが。あー、やばい。これは、そうなんですよ。バリスタを置いた瞬間が一番危なくて、このレンジャー、もうこっち打たせてもいいですね。こいつ打たせていいです。これもう、これですね。はいはいはい。助けてー！レンジャー前で、このレンジャー前で、この辺でダンスです、この辺で。オッケーです、オッケーです。助けてー、助けてー、いっぱい来た。いやー、いやー、これは、このレンジャーで時間稼ぎです。この辺で時間稼ぎです。頑張ってください。任してください。いやー、これはやばい。これはもうバリスタだね。アラベスさん、なんかいっぱいレンジャー、なんかいっぱい来るんですけど。やばいやー。アラベスさん、なんかいっぱい来るんですけど。やばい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 。アラベさん、もうこれ終わったんじゃないですか。終わった。いや、悪い気がする。ああ、そんなとこまで行っちゃダメ。全部吸っちゃっていいかな。全部吸っちゃダメ。ダメですか。これ。アラベさん。ああ、これ、どうなってんの、これ。急げ、急げ、急げ。ちょっと。まだ粘ってください。オッケー、オッケー、オッケー。まだ粘ります。いやー、これ作業さんのセルフウェーブ能力にはちょっと大丈夫です。これ耐えれば勝てますから。そうですね、これ最終ウェーブですからね、実質。やべ、やばい、頑張れ、やばいな、これわさか元気玉を生で見れるとは。いけるまさか。いやー、もっと前行きますね。まだ木材工房にレンジャー派遣しました。さっきのしましたよし。あ、よかったです、よかったです。任してください。木材工房半壊。半壊なんで、大丈夫ですか？あ、よかったです、よかったです。大丈夫。あ、よかったです、よかったです。ここにご飯作ってもいいですか？いやー、その農場やばいっすよ、さすがに。そこの農場。でも、あんま分かってないです。強いんですかね、やっぱり。いや、とりあえず。いやでもこれうまくないですか、作業さん。いいですよ。これ作業しない3試合ではまだまだいけますね。どうだ。あー、このレンジャー早く前に。よし。大丈夫かな。よし、頑張れ、バリスタ。お前の耐久力だから。コロニー攻撃、あ、うまいか。
いやこれは大丈夫ですね。いやどんどん釣れてる。どんどん釣れてる。私だって私だってあこれ挟まってませんか。大丈夫ですか。こっちから行けるはずです。あーすごいな。なんだろう、気づかぬうちにレンジャー一人減ってるし。なんでですか、アラペスさん逃げるって言ったじゃん。僕ネイチャー置いた瞬間にレンジャーが1マス出ちゃったんですね、さっき。はいはいはい、あの1マスはダメだったんですね。そうです。イメージとしては、さっきいいですか、さっき一回止めてもらって、はい、こうやって壁があったじゃないですか。で、レンジャーもう一人ここにいて、うん、レンジャーここにいたんですけど、そのレンジャーここに動かしちゃったんですよ。はいはいはい、もうここのままでよかったんですよね。もうここで、ここの差です、今の。それで。そうです。ああ、それでダメだったんですね。はい。まあ、でもそれ前提のバリスタ配置だったんで、先ほどさんの動きをしたかったら、バリスタは今ここでしたね。ああ、なるほど。下げとけばよかったんですね。そうなんです。僕前提で話しちゃったんで、それちょっと申し訳ないです。いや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 。いやでもこれまだ耐えて、申し訳ないって言われたらなんか。まだ耐えてくださいよ、これ。耐えます、耐えます。こんぐらいならね、もう、余裕ですよ。よし。いやー、これ、耐えれるかな。修理。修理限界。修理の前に、このゾンビの体育をどうにかしてください、これ。アリさん、1個だとちょっと厳しいですね。これ厳しいですね。セカンドウェーブぐらいありますからね、普通に。あー、それはそんなに行き過ぎた。やめてー、叩かないで。こっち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 。いいや、助けてください。もうこれバリスタ終わったら終わりじゃないですか。もうお手上げ。ちょっと待って、もう一回行きましょうよ。もう一回違うとこ行きましょうよ。そうですね、これちょっと見せられないよ。ちょっとね、ちょっとあれですよね。あの、二人の、あの、意思疎通が、あ、そうですね、そうですね。そうそうそう、まだね。はい、そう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 、22時からですね。皆さん、お待たせしました。デモは終わりましたかね、これで、ちょっと。よし。よし。これ、次行きましょう。よし、行きましょう、行きましょう。はい、いける、頑張りましょう。はい、次よくわからないですけど、まあまあまあ、初配信ですかね。そうですね。いやー、7分遅れです。ちょっと難易度上がってませんか、これ。逆にやっぱ 1+1 が 0.5 になってるパターンな気がする。そうですね、そうですね。いや、まあ、ここはちょっと難しい。価格反応を起こしていきましょうよ、この2人の力で。任せてください。これレンジャー最初5人でここやりたいパターンですよね、これ。空いてたら上にってことですよね。はい、はい、初動って場所によると思うんですけど、はい、終了小屋と、はい、テント、はい、どっち置くかって人によると思うんですけど、ま、これはもうどっちでも居住区が明らかに分かって、今回居住区ってこっち側方向って分かってるじゃないですか。この時はもうテント置いちゃっていいんですよ。で、狩猟小屋を最初に置く場合は、はい、テントどっちに置こうかなって悩む時間を稼ぐために置くんですよ。あ、そういう、なんかまだ地形が分かってないから、こっちなのかな、こっちなのかな、分かんない。じゃあとりあえず狩猟小屋こっちに置いて時間稼ごうっていうのが狩猟小屋最初に置く場合なんですよ。なるほど。そうなんですね。で、今回はでもその日の気分で遅くじゃないですね。そうです、そうです。なんでテントでいいですよ、もう明らかな。そうなんだ。よし、次こそリベンジ行きましょう。はい、頑張りましょう。よし、行きます。閉じております。ナイスです、ナイスです。よし、いい感じですね。これも散らばせていいです。左ですかね。左でいいですね。散らばせていいですよ。了解です。なんか、いやー、これいけるか、いけるか。どうですか、これ皆さん、新感覚じゃないですか。このまだちょっといろいろなかなかないですよね。不手際あると思うんですけど、これ可能性感じませんか、この配信スタイル。これ楽しいですよね、普通に。その日の気分で置いてたのかって、その日の気分ですよね、そりゃ。やべやべやべ、いっぱい来た。一回目、アラペスさん的には、まあ、作業さんの有り余る流力を抑えきれなかったって感じですね、僕は。ちょっと次こそ頑張っていきたいと思います。いやいやいや、もうまあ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 、よし。いやー、いやこれ
最近地面速化で勉強したじゃないですか、この一方向に開けてんの。これはむしろも作業さんの力楽し期待します。おっと、これは得意ですよ。そうですね。明日もやる予定なんで。ああいいですね。明日も私の配信で21時からね、やる予定。ごめんなさい、宣伝が入れてく、広告を入れてく。これいいな、これ。こういう場合は下がればいいんですよね。こういう場合は下がっていいです。え、最初からこうやってはい、こうやるのあんま意味ないんですか？借金のことですか？借金、このオートアックキャンセル。あ、やる意味ありますよ。先ほどさんって早くなります。あ、早くなります。お、来ましたね。しょ。トルコバジョンさん、可能性感じますよね、これ。最初これ、ね、ソルジャーいいと思いますよ。ソルジャーで、こういう、たまに私も選ぶときやる、クーとやるんですけど、はい。このソルジャーって固めない方がいいんですよね。固めない方が、最初はいいですね、固めない方が。これ別の方向がいいってことですか？これ気づいてますよね。大丈夫ですよね。あ、気づいて、もう、ね。あ、よかった、よかったです、よかったです。ソルジャー、こっち側に行きますか、じゃあ。やっぱそっちの方がいい。でも近くないですか、はい、変態。いや、全然大丈夫です。全然余裕です。全然余裕です。本当かな？本当です。僕を信じてください。俺、リスク、結構、はい。低めに取る人なんで、俺。いや、嘘でしょ。バカすか、打つ人でしょ。いきますよ、もうそんな。いつもは知的プレイなんですけど、みたいな。いらないですもん、そういうの。どんどん打たせましょう。はい、打たせます。打たせます。いつものようにね。嘘だぞ。嘘をつ。これ、制裁上置きますか？あ、置いてますね。ナイスです。置いてます。ナイスです。OK です。これでいけるかな。リスクヘッジしないのが。怖い。いや、久しぶりにやるんですけど、ゼアビリオンズ。楽しいですね、やっぱり、このゲーム。あ、久しぶりなんですか？うん、なんかね、はい、編集ばっかしてました、今回は。ああ。でも、本業生配信者じゃないですか、さきおさん。どうしたんですか？違います。全然違います。全然違います、もう。あ、全然違いました。あ、そうでしたか。やべ。助けてください。これ見てるだけですよね、アラフェスさん。そうですよ、見て。いや、怖いんですよね、あのパラパラ漫画なんで、ウォーカーがランナーにしか見えないんですよね。急に瞬間移動してくんで、ウォーカーが。全部ランナーに見えて、正直もう、いつより僕強気に出れないです。ランナーしかいないように見えてんで。これ僕の配信見てる人わかりますよね。なんか、ウォーカーが瞬間移動してるんですよね。いや、まあ、なんでそこら辺の、加減は先ほどさんにお任せします。了解です。任せました。これ先こっちですよね。あ、そうですね。もう一個ここら辺に製材所2個目置きたいって感じですね。まあ2個目置く前に木材工房可愛いところ見つけておきたいですね。あー、このテスラ我慢した方がいいですか？あ、我慢してもいいです。でも30入るから結局10余るんですもんね。そうですね。じゃあいいのか。アラペスさん、普通に YouTube で作業さん見た方がいいのでは？多分それだとね、遅延があるんですよね。あー、2秒ぐらい。作業さんの配信、どうですかね？チラッと。ズームってね、遅延ないんですよ。衝撃的でしたよね、あれ。あ、このゲーム、こんなぬるぬるなんですね。今、作業さんの配信見てますけど。そう。急にゾンビが遅延ありますよね、多分。どんどん行きましょうよ、これはもう、どんどん。ビビってないでください、これも、どんどん。ビビってない、ずっと撃ってますよ、彼ら。あ、いいですね。いや、怖え、これランナーに、急にウォーカーが10体ぐらい迫っ、ランナーが10体ぐらい来てるように見えるんですよね。11、OK です。こんな感じでいいですかね。あ、いいですね。あ、ただ、制裁所は置いちゃダメですよ、2個目はまだ。まだ、まだです。まだいらない心は。次置いたら、エネルギー8になって木材工房置けなくなります。ああ、そっか。そうです。じゃあ、テントも置くにしても、あと2個までってことですよね。そうです。なるほど。さっきは、だから、YouTube で見てるんですか？いや、ちゃんと見てますよ、ズームの方で。ちゃんと、あれですね。さっき電力取れたから、うん、そういうこと考えなくていいの、なんか楽でよくないですか？
ああそうですね。ああそっか、そういうことですね。さっき電力、そうなんです、そうなんです、うんぬんって言ってたの。電力取ってればもうどんどん製材所2個目とか置いていいんですよ。スペースでこっち側、こっち側を、あちょっと待って、矢印になってる。こっち側農地にしたいですよね。そうそうなんですよね。ここでいいんじゃないですか、ここで。いやー、ここ、やっぱここですか。1マス、ここに風車小屋を置きたいんで、そうなんですよ、ここね、もう1マススライドしますか、ここ左上に。こう。そこで、うん、そこで、ここ風車小屋でいいんじゃないですかね。いや、ただ、いや、見づらいなー。ここに風車小屋置きますよね。ここにも置けますよね。そしたら、ここより、あ、そうですね。でもね、下がれないんですよ、こっちに。なるほど。にゃーるほど。ここだと石取れなくなっちゃいますもんね。これは可愛いとこないですね、ここ全然。ここ。ああ、いやそこだ、製材蒸気なくなります。いやー、じゃあもうここ置きますか。ここ1マス開けて、そうです。1マス壁沿い開けてです。ここに風車小屋ですね。ああ、なるほど。そうしますか。この試みは面白いです。そこでちょっと妥協しましょう、これは。不本意ですけど、これは。なるほど。そっか、もう、電力の方が重要なんですかね。電力の方が、まあ、腐食だと嬉しいかなって感じです。両方取れたら最高ですけど。なるほど。かわいさん7点。川島さん、こんばんは。この試みは面白いです。だよね。めっちゃ面白いよね。もう、うまみな戸島アップじゃない。これ廃墟どっか気になりますよね。気になります。よく廃墟ってもう確認してますかとか言われるんですけど、はい、確認する手段はもう運ですよね。確認、そうですね。まあ基本的に運なんですけど、例えばバリスタ置いたら積極的に前方にレンジャー走らせて地形確認と廃墟確認を兼ねて前に出るっていうのはありますよね。あれってでもその後ゾンビ結構来ないですか？来ます。さっきの敗北みたいにあれぐらい連れてきちゃうんですよ。ほどほど連れてきたら監視塔になるんですよ、バリスタは。なるほど。はい。ちょっと元気玉。あかん。ああ、やばいやばいやばい。ちょっと速射やばくないですか？大丈夫ですか？ああ、やばい。やばい。こっちも、ちょっとこれ下がらせましょう。こうやって、ここで問題が起きてるときは、こっちでも、両方問題起きると大変なんで、こっちで問題起きたらすぐ下がらせましょう、こっち側のは。了解です。はい。実際にこれランナーですかね、これ。わかんないんですけど。これね、ランナーです。そう、下がらせましょう、下がらせましょう。で、エリート、はい。下がらせましょう。やめてくれ。いいですね。対処しました。いいですね、いいですね。下がらせましょう。もういいですかね。そうですね。しばらくレンジャーとソルジャー、ここで、ステイでいいです、ステイで。こうか。そうですね。バスター18さん、アラペスさんのほどほどと、作用さんのほどほどが違う気がする。はい。すみません、くしゃみが。アラペスさんのほどほどと、作用さんの。そこが難しいところですよね、加減が。そうですね。私のほどほども、まあ、人並みですけど、これ、農場ですよね。農場です、農場です。作業さんの編集運用は、これ大丈夫ですか、はいはい、何ですか、どこですか、どっか怖いとこありますか。まだ大丈夫です、まだ大丈夫です。いや、作業さんの編集運用はうまいですよね。レンジャーが特に。本当ですか？うまいです。やっぱ女性の扱いがうまいっていうことなんですか、それは。そうなんですかね。ああ。なんで今鼻で笑ったんですか？いや、そんなことないですよ。こうか、うん。いい感じですね。このままぼちぼち進めていきましょう。これ、やりやすいですね、このマップはしばらく。これって、進めるなら東、西ですよね。西です。西一点突破ですね。そういう場合は、こっちを派遣する兵士をこっちに偏らせた方がいいってことですね。いいです、いいです、いいです。じゃあ、もうそろそろ。はい。あ、でも、ここ、天井が見えました。もうそこ、ここバリスタでいいですよね。ちょっといいですか。じゃあそこまで。はいはいはい。ここと、ここはもうバリスタでいいですね。最終的に。変異が近いから。そうです、そうです、そうです。じゃあもう、こっち、ソルジャーいる意味ないですか。まあ、こんな感じで巡回させればいいです。それじゃ。
そうですね。成功率 30%。ソルジャー打たせる場合は、ランナー2体、ランナー2体とエリート1体だったら、そのまま打たせていいです、うん、ギリギリ。それ以上の強いゾンビが来たら、打たせないですぐ下がりましょう、ソルジャーには。了解です。了解です。お願いします。もう一回言ってもらっていいですか。ソルジャーに。ソルジャーのところに、ランナー2体とエリート1体以上のゾンビが来たら、下がらせましょう。うん、下がって打たせましょう。3体の、はい、走ってくるやつの中にスーツ着てる人がいたら逃げると、はいはい、ランナー3体なら大丈夫ってことです。そのまま打たせて。アラペスこれって、はい、了解です。これってノイズ発生しないって本当ですか。ゆうゆうさん止めたくらいたい。ああ本当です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 。いや、やりたいんですけどいいですかね。いいんです。いや僕ならやんないんですけど、まあ、サキオさんのやっぱ本気プレイも見たいんで見せてもらっていいですか。これ好きなんですよ。これと最近変異体が好きで。はい。大丈夫なんですか。何がですか。いや、大丈夫。いや、信頼してます。何でもないです。え、これって拡張するとしたら、どっちに拡張するべきなんですか。え、拡張方向ですか。ああ、西か、西か。西です、西です。了解です。研究は、コテージじゃないですよね。研究しなくていいですよ、今、しばらくは。どんどん走らなくていいんですか。もう農場行っていきましょう。ここか。ああ、矢印、矢印。ああ。ここら辺に農場置いてって感じですね。最初は多い数。はい、うん、まあまあ、まあ、そこまで気にしなくていいんですか。そこまで気にしなくていいと思います。総量意識ですね、総量。あ、総量やっぱり。ここに製材所置くのを忘れないようにしてください。あの、干渉を考えてください。ああ、はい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 。変態が好き。ここそこまでね。32。なんでそこちょっと32の場所と考えて。32置くとして、ここか。はい。はい。いいですね。で、こういうなんか微妙なスペースあるじゃないですか。こういう微妙なスペースは、例えば、弊社とか発電所とか置けばいいんですよ。こういうところには。絶対生まれてしまうんで、こういうスペースは。そっか。そうなんです。3×3。はい。よし、やってください。どんどん。なるほど。たまに入る。マジモード。よしよし。それ信頼していいんですかね。僕大丈夫ですかね。いやはい。いや大丈夫ですよ。じゃあ何も口出さないようにします。大丈夫です。大丈夫ですよ。怖いな。もう大丈夫です。これはもうやり慣れてますから、このバレルはね。見せてくださいよ、サキオさんの力を。ごめんなさい、ちょっと多いわ。ちょっとこれなけるかな。ねっとりしてますね。なんか作業さんのレンジャー使い、ねっとりしてますか。ねっとりしてますね。今これ選択できるんですか、これバレルを。うえい、おおおこれやりますね。これ僕ほとんどやらないんですよね。あ、そうなんですか。はい、こんな気持ちいいのに。このプレイをもしノーポーズできるようになったらすごいですよ。ネットリノーポーズやってください。ネットリノーポーズやだよ。ノーポーズね。あれ別次元なんですよ。ノーポーズ配信やんないんですか今後は。やりたいですけどね、うん、なかなか。え、こういう場合家めちゃくちゃ困るんですけど。何困ってますか。家にどっちに広げるか。家はいやこれ大変ですね。一回止めてもらっていいですか。上にテスラ、はいはいはい、居住区はどうかな。こういう、ああ、あったと、あ、ごめんなさい、ごめんなさい。居住区は、まあ、こうかな。こんな感じでいいと思いますよ。ここ、居住区で。ああ、こう行くんですね。はい。そっか、ここら辺、あ、そっか、ここら辺はバリスタ置きますもんね。あ、そうです。ここもバリスタラインなんで。で、余ってる食料はもうテントここにピューって、こういう置いていいと思います。なるほど、なるほど。はい。じゃあここか。ここですね。よし。いいです。あのバレルが一番気持ちいいですね。え？いやだだだ。どうしたんです。いやだだだ。なんで笑ってるんですか。笑ってないです。笑ってないです。バカにしてるんですか。バカにしてないですよ。いやバレルが一番同感です。
バレル使ったことないですけど。どうなんでどうなんですかそれで。適当じゃないですかちょっと。え、めっちゃこの巡回が困るんですけど。え、このた、あの、僕、あれ、どんどん借金は更新していきますよ。あー、やってますよね、よく。はい。さくらさん、あの、あ、暇だからやってるんですねって言ってましたけど、どんどん更新してください。はいはい、やっぱ暇つぶしの一環としてってことですか？まあ、実際そうですね。口元寂しいみたいなもんです。バリスタで。いや、いらない、研究、いらないですよ。まだ、研究焦る必要ないです。お金余っちゃうんですけど、これはもう気にしなくていいんですか？これ、まず、農場を置くって感じで、あと、製材所、製材所と農場を置けば。あそこ気をつけてくださいね。あ、ね、いいです。任してくださいよ。すいません、ちょっと。任せてすいません、ちょっと。信じてないでしょ。いや、信じてます、信じてます。それはもう、900% 実力でクリアした方ですからね。うん、そうですよね。本来なら僕のアドバイスなしにもこのマップなんて1コロですからね。1コロ。1コロ。市場銀行とかはどの辺にすでに考えてますか？私はごめんなさい、いつも考えてないです。市場銀行は、あ、ここマス目が見えない。マス目が見えないの。マス目が見えないの。こんぐらいにします？こんぐらいなら見えますかね。あ、いいですね、いいですね。わかりました。ありがとうございます。アップデート続けてもらって大丈夫です。なるほど。はい、一番銀行考えておきます。え、ハラペスさんとか考えてます？もう最初のテント置いたときに私のイメージでは考えてそうな印象なんですけど。あ、待って、これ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 。目が4つあってよかった。目が4つあってよかった。危ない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 信じてもらえるとでも危なかったですね。いやー見せますね。ちょっと待って。鏡明ゆきさん、危ない危ない。よしよしよし。なるほど、こうやって滅ぼすんですね。参考になりました。好きでやってないですけどね。好きでやってないんだけどな。とりあえずこっちはもういい感じのとこまで来たんですよ、はい、良きところまで。はいはいはい。上ここバリスタですかね。そうですね、いい感じですね。でこことここ、はい、ソルジャーはこっちに打たせる。あっと、うん、そうですね、左下の3体のユニットはどんどん南西進めくって感じでいいです。南西、そうか、了解です。鏡明ゆきさん。で、これ、このために、はい。置きます？このために、エネルギー供給ないんですけど。あ、置いていいです、置いていいです。テスラ、ここテスラ置いてっていいです。これ、初期のうちでも置いていいんですか？初期のうちでも置いていいです。なるほど、ね。信じてくださいよ。いや、信じます。置く場所がない。あ、ちょっともったいない気も、もちろんもったいないですよ。そうですね、もったいないですよね。もちろんもったいないです。はい。できるだけそっち側に置きたくないですよね、終了、あの、エネルギーは。ここ置けないですか？うんうん。はい。ここですね、ここです。わかりました。ごめんなさい。ここに、風車置けないですか？ここに。ここ？ここです。ここです、ここです。あ、ここ。はい、そこを。ここって置くと、ご飯下がりますよね、はい。下がります。それ気にしなくていいんですか？腐食は気にしなくていいです。まずは居住区の形はあの最優先だと思ってます、個人的に。第一居住区だけは、あ、そうなんですね。ここテントこうやって縦置きしていきたいんですよね。あ、いいですね。そうすると下がらせて、もうちょっと下がらせていいです。もう2マスぐらい、あ、いいです。そこも止めて、で止めるときに S ボタンとか便利ですよ。あ、エース、あ、使ってるのか。なるほど、そうですよね、カメラですもんね。そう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 、停止コマンド意外に便利です。停止コメント、あー、これか。はい、 J だ。 J か。 J は遠いな。J は遠いっすね。そうそうそう、あんま使わないんで。なるほど、これまた廃墟か分かんないですよね。で基本的にこれどうしよう、このはい、何ですか、何困ってますか。とりあえずこの木材余ってるのは気にしなくていいんですかね。あの、置きましょう、ここに農場を。農場とここに風車を置きましょう。あ、そっかそっか。あー、忘れてた。ありがとうございます。そうです。どんどん置いていきまし
ご飯をどんどん取っていけばいいんですね。そうです。どうしよう、先テントかな。よしよしよし、あーいいっすね。オッケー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 。ご飯が、よしよしよし、もうそっか、いいのか、完璧もう内政モードなんですね。今は今内政モードです。でこのこのソルジャーはこっち側もうちょっと前にスクロールして、ここはもうレンジャー一人で守るでいいです。横スクロールで、横パトロールでレンジャー一人で守るでいいです。こうですね、はい。そうするとここにいい感じの食料あるんで、食料問題は起きないはずです。はいはいはい、なるほど。こっちめちゃくちゃなんか走ってくるんですけど、はい、これ廃墟感出てますかね。いやちょっと全部ウォーカーに見えるんで、僕には全方向に廃墟ありそうに見えるんですよね、僕からしたら。これね今、はい、2回連続で4体ぐらいまとめてきたんですよ、走って。なるほど、ちょっと怪しい感ありますね。まだ確定ではないんですね。慎重に来ますか。ちょっとそこの判断僕は今回頼りないんで。いや確かにちょっと反応してますね。結構そうですね、結構反応してるな。これどうしよう、下の方がいいかな。そうですね、そうですね、いいですね、いいです。お、ナイス判断です、ナイス判断です。まあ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 今回悪くないマップに見えてきましたね、これ。あ、本当ですか。さくよさん、ね、バリスタ派ですか、罠派ですか。バリスタ派ですね、最近は。あ、わかりました。どっかで余裕あればバリスタ研究で。ただもっともっとテント置きたいですね、食料取って。今バリスタ置く暇あったら先にテント置いた方がいいんですかね。そうですね、まだもうちょっとだけテントやりましょう。ここにも置いていいですかね。あ、置いていいです。こっち側の方がいいかな。ここかな、ここかな。え、ここ、そこです。いいと思います。いいですね、いいですね。結構ちょっとずつやり取りスムーズになってきてません。なってきましたね。繋がってきてる。フィーリングがいいですね。ちょっと怖いなこれ。あ、いいですね、いいですね。北西のレンジャーもう少し前方でもいいです。こっちですか。いいですね。怖い怖い怖い、結構広がってますよね、はい、コロニーは。いいですね、もうここにある内側にある領土だけでもうスナイパー量産体制までいけるんで、うん、あ、そうなんですか。いけます、全然。もういつもじゃあ私欲張ってたんですね。ありますね。ただ鉄ありますか、これ。ありますあります、ここですね。あー、これ鉄か。あー、じゃあもう勝ち申しましたね、これは。勝ち申しましたか。はい。あ、これ見えてますか。なんでだ。いや、これ4つの目があればゼアビリオンズ余裕では。え、でもこれウォーカーですよね。ウォーカーです。あ、ウォーカーカビいらないです、ウォーカーカビいらないです。よしよしよし、頑張れ頑張れ。大丈夫、オッケーですオッケーです。あぶねー、よかった。ここルートってことですね、じゃあ、はい、テントテントですテントです。パパパパパパパ、はいはいはい。あー、でもそっちの ここに置かないですか。ここに、あですよ。あなるほど。あで1マス開けてって感じです。あ、そうですそうです、そっちの方が密ですよね、密です。こう、はい、すごい、テントの置き方まで教えてもらえるんで。こんなこと普通できませんもんね。開業しますか、俺、新しく。ノートで販売しましょうじゃん。よし、ここら辺まで、はい、よし、いいですね。じゃあここのテント攻めたので気をつけてくださいね、はいはい、ソルジャーでしっかり巡回カバーです。なんか やばくないですか、ここ大丈夫ですか、これね、はい、こっちも来てますね。2人同時に下げて、おたったキャンセルって感じですかね、慣れてんなら。やめてー、いいですね、いいですね。で、その後、ね、下がった後に、急いで前に戻る必要ないです。のんびりでいいんですね。はい、そうです。後続が来ないか確認してから、前に行くって感じです。なるほどなるほど。ソルジャー4と木の壁4、20%。ソルジャー 4! 頭が入らないパターン。いやー怖いなー、ソルジャー4。こっ
これソルジャー4一択かと思うんですけど。そうですか、そうですか。あ、切って使わないですよね。切って、いや結構右の師匠好きなんですけど、最近左、うん、ソルジャー好きなんで、ソルジャーいきますか。使い方が分かんない、私キャンペーンとかやんないんで。ここってもう無理に前に出る必要ないですかね。廃墟っぽいんで。そうですね、よでここら辺バリスタ置いて後で確認するか、まあ、監視塔が好きなら、うん、監視塔を研究するかって感じです。監視塔ですかね、見てる人もいるので。ただ、あ、まあそうですね、はい、視聴者サービス視聴者サービスでね、いいですね、サービスでね。え、ソルジャーもう出していいですか。ソルジャー、うーん、ここソルジャー打たせる場所ないんですよね。そうですね、うーん、じゃあまだいらんということで、うん、まあちょっとポロリ怖いんでこの辺に点在しておきますか。あー、そっか、ポロリ対策、あ、そういう使い方あるんですね。そういう使い方、それありますよ。なるほど、それありますよ。置いといたら守ってくれますからね。じゃあこっちにも一匹置いといた方がいいんですね。まあそうですね、そういう使い方あるんですね。 ありますあります。はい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 。あとノーマルソルジャーだから話は違うんですけど、もしベテランソルジャーだったら万が一ハーピー来た場合に対マンで勝てるんですよ、うん、へえ。1対1なら勝てるんですよ、ハーピーに。なんでそういう後ろにいるだけ安心感ありますよね。そうですね、その、あ、そのテント、あ、よかったです、そのテント危ないですって言おうと。いや、いいですね。任せてくださいよ。いや、なんか言うことないな、さくやさんのプレイ今日の。本当ですか、うん、ごめんなさい、なんかごめんなさい、企画潰しみたいな感じで。なんかどうしようこれ、商売上がったんじゃないですけど、このままじゃ。やっぱノートで売る気だったんですね。これをスタートに。いやー、そうですね、ちょっと怖いな、こっちかな。うん、あ、そうですね、いい感じです。これで北西のレンジャー、もうちょっと前に出していいかなって感じですね、北西のレンジャーを。え、何、北西のレンジャーです。はい、ここまで取れて、はいはい、結構ね、もうランナーなんですよね、ランナーゾーン入ってる。なるほど、早期エリート若い。うん、これ変異化水車全方向近いんですよね。本当だ。鉄取るタイミングは収入次第なんだけど、鉄取るタイミングか。佐京さん的にありますか。鉄どういうタイミングでいつも取ってますか。気分です。いやもう、いや聞いてる途中で答え分かってましたもん。いやまあ本当に。こことかも気分ですね。自分の内政の進み方ですよね。なんか、うんうんうん、例えば鉄にしか取れないんだったら早めに取っておくし、鉄4取れますね、鉄4、まあ、取っておいてもいいですけど、そんな急ぐ、鉄4取れるならそのスナイパー作る3日前ぐらいに置くぐらいでいいですね。例えば25日目ぐらいに作るなら、まあ、21日か22日ぐらいに置く予定、置く感じで。なるほど、それぐらいでいいです。もうすぐじゃあ兵舎を作っといた方がいいってことですね。兵舎を作りますか。まだいらないと思います。何日、いつも何日目とかって決めてます、兵舎ですか。あ、スナイパー決めてないですね。あのこの内側で取れる資源を全部取り尽くした後にいつも僕はやります。はい、あー、なるほど、はい。じゃあもうこう置いていっちゃっていいんです。置いていいですよ。北西レンジャー要注意ですね。強いんで。そうですね。放置したらすぐ死にますね。でも下がり気味じゃない方がいいんですか。下がり気味。そうですね。あと、ここ、これ気をつけてくださいね。ここ。ここ、反応がすごいんで結構。任してください。あ、よかったです。よかったです。ソルジャーいますもんね、後ろに。そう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 。だからもう、最悪ポロリしても大丈夫です。え、ウェーブはバリスタに防ぎますか。ウェーブ罠でいいかなと思って。ああ、なるほど。あ、バリスタに防ぐのどうですか。あ、でも怖いな。元気玉が怖い。元気玉作られたら怖い。元気玉作る。そっか、信用ないな、信用ないな。バリスタ、バリスタ行きましょう。バリスタでウェーブ防ぐの最近僕ハマってるんですよね。じゃあバリスタで、はい、監視塔を置きたいんですね。よし、自分なら北西のレンジャーサポートで新人ソルジャーを巡回。なるほど、加賀美さんの言う通りですね。加賀美さんあれですよね、一面速化でそんな感じのプレイスタイルでやってましたよね。
あのポロリしたやつですね。これバリスタちょっと置きたいな。バリスタ今早めに置きたい場所は北西と南西ですね、はい、あーここ硬いですもんね、はい、そこを押し上げたいです。ただ、うん、これもう先ほどさんプレイスタイル次第なんですけど、ソルジャー4体を巡回で縦パトロールで南西進めてもいいんですよね、こうやって。あただあの殲滅力上回られた瞬間に負けちゃうんで、そこを先ほどさん次第なんですよ。なるほど。自信ありますか？ありますね。本当ですか？2個置いていいですか？ごめんなさい。ごめんなさい。2個置いていいですか？まず。あ、いいです、いいです。あ、でも監視と置いてるのは結構安全ですね。あ、それなら。それなら、そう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 、まあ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 。ここにも木を置いとこうかなと、1個。うんうん。北東はもう変異感染者が近いから、あれ以上、あの、間引いても、はいはいはい、領土が得られるわけじゃないから、ちょっとノイズ鳴らすだけ無駄かなって感じですね。もしここら辺に廃墟があるってなって、はい、ここはまだ安全地帯なんですかね。ああ安全ですね。おお、結構安全です。そうなんですね。はい。なるほど。え、兵舎、はい、倉庫はまだ早いですか？倉庫全然早くないです。もう置いてほしいです。私ここら辺かなと思うんですけど。ああ、いいんじゃないですか？ここ？鉄？ここ？いいと思いますよ。ただその北西近いんで、そうですよね。しっかりケアしてください。任してくださいよ。じゃあ行きましょう。あ、ウェーブ来ましたよ。南から。はい。あ、ウェーブ早いっすね。なんか、早いですね。はい。ただバリスタ置きたかった方向だったんで、これ結構嬉しいですね。もうバリスタ2個置いてもいいですよ。で、これ電力ですね、電力。了解です。電力欲しいな。バリスタどこに置きますか？テスラ伸ばした方がいいですかね。テスラ伸ばしたいですね、これは。テスラは、ここら辺でいいです。で、バリスタここら辺ってことですか？ 1 個2個。そうです、そうです、そうです。テスラ前ぐらいに置くぐらい、2個、2個置くぐらいで。なるほど、なるほど。いい感じですね。お、来た！廃墟ない。お、廃墟ないなら、なるほど。どんどん前行きますね。行きますね。うん、南はどうですか？南は。あー、なるほど。なるほど。あー、先尾さん的にこれ変異体どこと戦いたいですか？これ結構難しいですよ。ここら辺で呼びたいですね。10点？いや、ちょっと難しいですね。変異体が3体同時に来た時が大変なんで。うん。難しいですね、これは。ただ、やっぱり南の、そっちで戦うなら、この南のウェーブしのぐ時の置いたバリスタで、周辺間引いとくって感じですね。なるほど。あ、そ、ん？これは、あ、でも人口いい感じですね。さすがですね、桜さん。本当ですか？本当やりますね。本当ですか？やりますね、本当に。これどっちだろう？ん？いや、南西だと思いますよ。南西から来ると思います。南西。はい。じゃあ置いちゃいましょう。普通にこう来ると思います。これでも置けないんじゃない？気づけてくださいね。気づけてくださいね。怖えー。よし。怖えー。こっちから来ることはないですよね。あ、ないですね。ないですね。しばらく、完成する前は、ソルジャーも停止でいいです。ソルジャーも停止。はい。で、レンジャー一人持ってきますか。あ、まあ、ソルジャーでもいいんですけど、あ、いや、ソルジャーにやらせましょう。ソルジャーにやらせましょう。ウェーブ対象は。ウェーブ対象は。レンジャーでやらせると、レンジャー奥に行かせて大量にゾンビ連れてくるから足の遅いソルジャーの方が、そんなことするわけないじゃないですか。そんなことするわけないじゃないですか。足の遅いソルジャーの方が多分安心感が、そんなことするわけないじゃないですか。なんでソルジャーでお願いします。ソルジャーもう一個行きますね。ここでいいですかね。もう一個、あ、いいですね。もう一番下げてもいいですけどね。いいですか。いや、そんな、下げる、あの
テスラタワーの横ぐらいでいいですよ。あそこいいですね。あ、いいっすねー。完璧ですね。レーダータワー。あー、これか。レーダータワー壊す派ですか？壊しちゃいますね、すぐ。あー、いいですね。なんか、旧時代のなんとかって言って、取っとくじゃないですか。そうなんですよね。旧時代のなんとかって言って取っとくしていますんで。ちょっとおかしいですね。おかしいですよね。そうですよね。よかったです。サフィオさんがそっち派じゃなく。あ、間に合いそうですね。これでもう、あれ始めちゃっていいんですかね。なんだっけ。何ですか。コテージか。コテージか始めていいですよ。で、まだ木材足んないですか。木材は全然足りてないですね。でも、やっぱもう始めちゃった方がいいですよね。始めたいですね。これ木材 ないですよね。木材が で、ね、でもまずここのここに製材所ですかね。ここら辺のもう少なくてもいいんで、取れるとこ全部取るしかないですね、これ。結構難しいですね、これ。こんなに木材取れないか。その農場を気をつけてくださいね。レンジャーもういます。前に出て横パトロールです。壁じゃなくてです。そうです、そうです。も壁置くのはもったいないですね。今置くとこう、はい。で、打った瞬間の反応だけ要注意です。例えば今ので打った瞬間ランダー2体反応したら、はいはいはい、すぐ横にいるレンジャーを持ってくるって感じなんですね。打たせ始めだけが注意なんで。で、今ここにいるレンジャーを使って、はい、こうやって走らせてください。あー、なるほど、なるほど、わ、はい、かりました。で、その時にここ開くじゃないですか、ここ。あ、それそれそれ、はい、ソルジャーをこっちに移動させてカバーするって感じですね。なるほど、なるほど、なるほど。あ、いいですね、いいですね。この子さたち育ててもいいですか。いいですよ。よしよしよし、楽しくなってきた。一気に走らせてくださいね、一気に。任してください、任してください。市場、これ、石材ですかね。ご飯でも足りてないですよね。いや、ご飯は、ただ農場置いてないだけなんで、取れるんですけど、これきついですよね。ないですかね。きついですね。もうこういう木材少ないときは、こうやって、ここにバリスタ置いて、2個置いて、うん、もうここ取っちゃうんですよ、領土。で、領土取って、ここに木材見えてるじゃないですか、ここら辺に。はいはいはい、はい。でもここも取って、スナイパー量産でこうやって南下していくといいんですよ。そうすると、こっちで迎え撃つっていうよりは、こっち側で迎え撃つことになるんで、なるほど、なるほど。撤退しやすいんですよね。これだけ距離が稼げるんですよ、撤退の幅が。そうしよう。なるほど。なるほど、なるほど。そうすりゃいいんですね。西貫抜いてから南下か北上ですね。ここら辺でパコパコパコやりたいんですけど。パコパコ、お願いします。我がカジョーンズさん、こんばんは。作用さん。じゃあ、あっちに来よう。え、でも、これ市場どこに置きます？え、今、なって言いました？市場。はい。あ、市場は、一番置かなくていいんじゃないですか。いらないですかね。いらないっすね。いらないっすかね。じゃあ、いっか。いらない。じゃあ、いっか。いらないっす。ね、いらないっす。いらないっす。一番なんていらないっすよね。いらないっすね。固定、一番、木材かな。木材が辛いな、このマップ。大変っすね。もう、テントどんどん置いていくしかない。美しくない。ごめんなさい。大丈夫ですか？はい、大丈夫です。鉄取ってもいいかもですね。もう倉庫置いたんで。あ、そっか、はい。はい。はい返事はいいっすね。8。なんで返事はなんですか？ここら辺かな。いいっすね。よし。で、バリスタを2回置けばいいんですね。そうです。バリスタ、まあ、1個でもいいんですけど、多分2個の方が楽です。レンジャーはもっと前、もっともっと前って、そうですね。もうこの辺の、もう全部、そうですね。あ、ペンが。そうですね。この辺のも全部連れてきていいって感じですね。こうやってちょっと少ないですよね。少ないですね。まあでも、何往復もするんで、間引いて、ランナーとエリートがいなくなったら、
また前に出るって感じで。あー、やっぱそういう感じ。そう、ウォーカーを全部倒してからまた新しいゾンビ連れてくるって必要する必要はないです。なるほどなるほど、こういう感じですね。こういう感じです。いやー、さすがレンジャー操作難しいですよね。何と何のですか。難しいですよね。はい、どんぐらい連れてって、はい、このバリスタ2回2台で、はい、このスペースで倒しきれるか安全にみたいな。あー、でもこのスペースならいけますよね。このスペースだったらさっきのは無理ですけどさっきのは絶対無理ですけど、これぐらいなら全然いけます。バリスタ2台は強いですよ。でウォーカーは何体いても絶対負けないです。あー、でその後ウォーカー放置していいじゃないですか。見なくていいんですよ、その画面なんで。ノーポーズ向きなんですよね。あ、なるほどなるほど。勝手に歩いてくるじゃないですか、ウォーカーが。はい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 。で、なんか、付近のウォーカーいなくなったなと思ったら、レンジャー もう一回走らせて、それ繰り返していけば、いつの間にかゾンビ消えてるんですよ。あ、そういうもんなんですね。特にノーポーズだとおすすめです。ノーポーズ押しますね。それはそうですよ。俺はそうですよ。ここか。あ、いいっすね。難しいなぁ。うん、これ銀行ここに置きたいんですよね、本当に。そうですね。なんだこの油田。あの油田が嫌だなぁ。うわぁ、ここの木材美味しそう、ここの。あー。でも遠すぎますね、さすがに。頑張るしかないです。そうですね。でも、うん。スナイパー作っちゃいますか？ある程度内積鍛えて。バリスタ置いてからですか？バリスタ置いて石材工房銀行建てたらです。もう銀行建てたいです。あ、銀行、な、石材工房建てたいです。なるほど、なるほど。バリスタもいらないですか？あ、バリスタ置きたいです。バリスタ同時進行ですね。お金あまり意味だと思うんで。あ、そうですよね。で、あ、いいですね。まあまあまあ、こんぐらいならね、こんぐらいならいけますよ。なんかこの、レンジャー操作さえうまかったら、このゲーム、絶対うまくなれるんで、さっきのさんいけるんですよ、ノーポーズプレイ。いやいやいや、ノーポーズは、これって、こんぐらいでいいんですかね。はい、あ、でいいと思いますよ。もう一個、この辺でもいいと思いますけどね。あー、結構話すんですね、こんぐらいですか。あ、もう一マス上で。そこです。いいですね。あ、いいですね。あ、気持ちいい。気持ちいいはよくわかんないですけどね。いや、気持ちいいですね。心が通じ合ってる感じがいいですね、今。なんかこう壁開いてませんか、これ。奥のに。開いてます、開いてます。この一個開けんのは。今倒したから。もう今倒したでしょ、もう。もいや、もう気になっちゃうんですよね。なんかたまに上とか見たいですね、ちなみに上。あ、なるほど。ここ怖いですかね、少し。そう、あー、怖いですね。まあ、こういう時はソルジャー、まあ、パトロールじゃなくて、ここ待機でもいいですけどね。あ、待機でいいんですか？いいですけどね。で、バリスタを置いた時が要注意で。まあ、今は大丈夫そうですね。なるほど。でも、バリスタ2個置いたとか、どんどん前に行って。おっと、なんだ？ちょっと待ってください。で、余る木材はどんどんコテージ化です。あ、はいはいはい。で、ちょっと銀行の位置決めますか。銀行どこにしますか、これ。いやー、悩むなー。ここ難しい。しないな。これどうします、銀行。ここでいいっすかね。そこ。ここはして、この8個犠牲にして。ここ？いやー、なんかどこも気持ちよくないですね、これもう。ここですかね。ここまで入りますね。ここですかね。ここで、このテントあるじゃないですか。はいはいはい。このテントもあと壊すことになるんですけど、全部1マス上にスライドするって感じですね。ここの壊したテントは。ここにいたテントたち。こっちにってことですか？こう。あ、それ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 。こう。それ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 。ここ置けます？あ、ん？銀行の位置がここです、まず。はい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 。ここで、こうですね、だからこうですね、こうですね、ここ。で、ここのテントたちを、
あー、なるほどなるほどなるほど。こっち側に1マススライドするって感じです。これも壊して、はい、なるほどなるほど。なんで、あの、まずテント全選択して、今のこれですね、これですよね。はい、そうですそうです。あー、それそうですそうです、はい、それで固定時間です。見ましたよ、見ましたよ、アラペスさんの配信。いや、これできればノーポーズできますよ、ヤドさん。いや、いいっすよ、ノーポーズは。やってくださいよ、ノーポーズ。前やったじゃないですか、もう。やってくださいよ。ちょっとですね。あ、これ間に合いますね、でも。いいですね。よかった。で、これでどんどん呼んでくりゃいいんですね。そうです。同時進行できれば、まあ、ソルジャーでやるよりはレンジャーの方が絶対いいですね。任せてください。お、マルチタスク、出るか。これで、いいっすね。上もバリスタ置いた方がいいですか？まだ早いか。まだ早いですね。木材置いて、もう置けないですよね、木材は。あー、きついな、木材。木材きついっすね。これも我慢です。かかってるけど、まあまあまあ、じゃあ。いや、きついな、この木材は。いけるかな。でもこの木材少ないの結構。一面そっかの前のいい練習になりますよ、うん、多分。本当ですか。あー、そっか、あれもなかなかあれですもんね。ないですもんね。少ないですもんね。ミルク 100% さん、こんばんは。よし、いっぱい来た。あれ、ビッディオンス、マルチ。ここら辺は、ここら辺は心配ないですね。な、何の心配ですか。いや、そりゃ、ポロる心配ですよ。いや、まあ。あ、私が普段からポロってるみたいな言い方してるじゃないですか。ここは落ち着いて見ら、見てられますね。さすがに。よし。いや、いいですね、いいですね。これどっち行きますか、これ。で、まず、で、もっとレンジャーを奥に行かせて、最終的にそこら辺にウォーカーしかいなくなることがあるじゃないですか。うん、あ、ありますね。そしたら、ウォーカー、あの、レンジャー面押しです。レンジャーでいいんですね。はい、ウォーカーしかいなかったらレンジャーだけ倒せるんで。あ、いいですね。そこ木材取れたらでかいな。お、端っこが見えましたよ、アラペさん。そうなんです、そうなんです、そうなんです。いや、いい、いい感じですね。西貫なってますよ、いい感じに。これまずい、これまずい、やばいやばいやばい、これまずい。ちょっと助けてちょっと開いてる開いてる開いてる、大丈夫大丈夫。開いてますか、本当に開いてる。ほらね、おお、わかってるわかってる。いや、これが、わかってるわかってる。これが見せプレってやつなんですね。これが見せ、そうそうそう、そうそうですね。見せプレですね。なるほど。さすがですね。どんどん風車小屋ですね。どんどん風車小屋。で、これ、農場ね。はいはい。農場、そうですね。次、石材工房ですね。すぐ建てたいのは。あー、そっか。研究は終わってるんで。はい。で、しばらくすぐ、あ、まあ、ここ、ここのせ、ここに製材所置くのが目標ですね。ああ、そっか、木がないですもんね。そうです、欲しいですね、あれは。製材所っていくつでしたっけ。で、マニシ40か。そうですね。はいはいはい。で、マニシなら、ここにソルジャー集めて、ここで撃たせるのありですね。ああ。変化、戦車、もしかしたら 1% から反応するかもしれないですけど、はい、ここら辺にいるとりあえず強いゾンビ間引いた後にソルジャーで一気に倒する。やべ。大丈夫です大丈夫です。ソルジャーはね、大回品なんですよ。あ、ソルジャー大回レンジャーじゃなくてですか。レンジャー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 、レンジャー、ご飯ね、ご飯の、はい、ご飯と引き換えに、はい、やべ、もう石材工房多いですよね。もう石材工房ですね。石材工房です。はい。あー、木材使っちゃダメ。大丈夫大丈夫、戻して。あー、よかったよかった。石材工房ですって。石材工房でしょ。石材。そこでいいですかね。あ、いいっすね。そこ可愛いですね、結構。何点ですか。6点はあげれます。わかんね。いや、結構いい感じですよ。この倉庫とか採石場と太刀と一マス間スペースで空いてるのがでかいですね。こっちもうウォーカーばっかなんで押していいですかね。押さなくていいですね。ソルジャーで押さなくていいです。押さなくていいですか。ソルジャーはこっちに、あの、ソルジャーはこっちです。あ、レンジャーで、あの、あらかたランナとエリートを間引いた後に、うん、ここにソルジャー派遣です。下はいいんですね。
下は変換性者近いんで、そうです。で、そろそろバリスタも周り置いてもいいですよね。あ、本当だ。今これちょっと内製遅れがちなのは本当に木材だけが原因なんで、プレイング悪くないです。はいはい。バリスタ、コテージ化進めたいですけど、ここは置いといた方がいいですかね。いやもう仕方ないです、この木材じゃ。もう銀行で収入上げましょう。ほんとここでいいですかね、北西は。あー、そうですね、いいですね。ここ。そっか、もう18日目か。なんで、まず、流れ的にはもう銀行を置いて、うん、その後に市場を買って、銀行で上げた収入で、市場で木材買うって感じです、もう。固定時間のための。あー、なるほど、なるほど。で、余ったのをちょこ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 使いながら、固定時間ってことですね、はい。そうです。いや、これ、西間引き、いい感じですね。この間引きが楽しいですよね。楽しいですね。この後、ソルジャー6体、もう送っていいですよね。バリスタ置いて、いいですか、バリスタを置いて安全なら、離れても安全なら大丈夫ですね。なるほど。ただ今これ廃墟見つかってないんで、そうですね、そこだけが要注意ですね。バリスタそこ、うんと、ここにバリスタは、うん、置かなくていいと思いますよ。ここに、ここにバリスタは。こっちいらないですか？これこのままでいいと思いますよ。こっち、はい。あ、バリスタですよね。はいはいはい。はい、置く必要ないと思います。じゃあここに2個と、そうですね、ここに1個、ここに1個でもういいんじゃないですか。待って、ずれてるずれてる。待て待て、はい、止めました。あ、今画面止まってんのかな。どことどこ、ここと、あーあー、なるほど、ここで止まったのか。あ、今追いつきました。よかった。ここと、ここですね、に1個ずつで。こっちはいらないですか、ここ。ああ、あれ、そこ置き直したんですね。あ、こっちも置きたいです。テスラ1個伸ばして、バリスタですね。ウェーブ対象もあるんで。了解です。はい。ここ1個でいいんですね。1個でいいですね。あ、まあ、まあまあ、1個でいいと思います。で、完成すると同時にレンジャー前に出して、廃墟があるかチェックって感じです。こっちもうちょっと、レンジャーで間引きたいけど、もうソルジャーで派遣した方がいいです。いいですね。それじゃ派遣していいです。なるほど。レンジャーここに一人欲しいです。レンジャーじゃあこれかな。君こっちでいっか。いやー、いいですね。これ西一点突破してますよ。いい流れです。いい感じですかね。めっちゃいいです。めっちゃいいです。やべ、固まってる。これを上に上げていくってことですね。あー、まあ上とりあえずそうですね。で、それじゃばらけて、テスラタワーもここどんどん置いて伸ばしていきたいです。はい。いやー、いいっすねー。じゃあこれで間引きはなくなるっていうことですね。あの、はい、レンジャーでの下で続けた方がいいんですか。下で続けれるなら続けたいです。あとこっち側のレンジャーも前に出して廃墟があるか確認です。バリスタ完成すれば前行けるんで。完成したら、はい、なるほどなるほど。いい、真面目な講師会になってますね。序盤ちょっと慌ただしかったですからね。落ち着いてきましたね。落ち着いてきましたね。スイッチが入ってきました。完成したらってことですね。あ、これか。で、ちょっと待ってください。木の壁で補強をして、はい。前に出すと。ちょっとですよ。ちょっとだけですよ。ちょっとだけですよ。こんぐらいですか。はい。これはちょっとですか。ちょっとです。全然ちょっとです。もっといっていいですね。ランナー10体ぐらいでいきます。待って、上がちょっと怖いんですけど。上来たら、これが難しいところなんですよ。これちゃんと下が、あの、テスラター付近まで下げてください。あ、そっちまで下がるんですね。下げた方がいいです。ソルジャーの音すごいんで。うんうんうん。で、これ変換性者、もしかしたら反応される確率あります。1% ぐらいで。あー、なるほど。それはちょっとまあ、運が悪いって感じで。ただまあ、ソルジャー使うって言ったら、これをしないともったいないのって。あ、ハッピー来た。危ねえ。来ましたね。うん。これ両方やるって大変ですね、これ。そうですね。ノーポーズじゃ無理ですね。あー、ポーズならではの。そうですね。こっちなさそうですね。なさそう。見たいですね、でも。おそらく、廃墟の位置どっかわかんないんですけど、ここを来る可能性は高いですよね。はいはい、あの、いろんな方向が結局ここに集まってくるんで。あー。
南ほとんどは多分ここに行くんですね。どこにあっても。はい、そうそうそう。はいはいはい。あ、そっか。じゃあ一応置いといた方がいいんですかね。危ないの、今現在危ないのは北側に廃墟があった時ですよね。あ、バリスタ3機置いておきたいんですけど、南側もある程度レンジャー行ってるじゃないですか。だからもし南に廃墟あった場合でも、廃墟から距離遠いんで、廃墟から来る定期襲撃のゾンビの列細いんですよ。はい、だからバリスタ2機で処理間に合っちゃうんですよね。なんかバリスタ4機置くっていうのがよく定説であるじゃないですか。風食廃墟は。あれは廃墟目の前に防衛線を構えたいときは4つなんですよ。廃墟から距離が離れば離れるほどバリスタの数は減ってて、減っていくんですよ。あ、そうなんですね。その分細くなるんで。なんで今北側の地形確認しないんで、北側に廃墟が間近にあった場合だけが廃墟の反応遅れちゃうので、そこだけ注意です。じゃあ北に、あーでも閉じてますね、ここ。そうですね。でバリスタ置いてんで、レンジャー前に出す、でもまあ出さなくてもいいかな、もう変異体近いので。うん、打たない方がいいですかね。そうですね、打たなくていいと思います。了解です。じゃあ銀行を研究します。はい、いいですね。もういいですか。スナイパーの方が先ですかね。市場より。あ、銀行の方が先です。あ、市場とスナイパーだと。あと、まだどっちもなくてもいいですか。あ、市場研究しますか。いやいや、どうしようかな。どっちもいらないんだけど、まあ、市場で。市場で一緒にしましょう。よし、テスラのサポートした方がって、加賀美さんがおっしゃってますけど。テスラのサポートってどこですか。ここですか。壁を置くってことじゃないですかね。ああ。まあでも、レンチャーで間引いてるんで、ウォーカーしかいないんですよね。ウォーカーだったら来ても反応できるってことですかね。はい、そうです、そうです、そうです。まあ、もう置いてもいいですけど、ちょっと木材が今足りないんで、使いたくないですよね。で、今、このソルジャー部隊は、もう、ここ難しいですよ。押して、もう下がって、押して下がって、永遠と繰り返すことになります。で、もし怖いなら、ここにもバリスタリーですね。こことここにバリスタで。あ、西から。なるほど、なるほど。あ。こっちもいらないか。ここね、いつも思うんですけど、バリスタ揃ってて、はい、もうこっち伸ばす気ないって時に、ここにレンジャーっていた方がいいんですか。伸ばす気がないっていう時にレンジャー、各防衛線1人レンジャー欲しいですよね。やっぱウェーブが来た時にすぐ罠を置いてレンジャーで誘導すれば、どっからウェーブ来ても対処できる状態整ってんで。なるほど、なるほど。じゃあここはこういう感じのがいいんですね。そうですね。いや、頑張ってると思いますよ、この木材で。いけてますかね。いけてます。ここにバリスタ置けたら強いんですけどね、ここに。置きますか。あ、でも待って、そう、来てるんですよね、確か定期が。定期はもうちょっと違う。あ、西か。あ、これ上、ここ、どっちだこれ。あー。対処できますよね。どっちでも対処できます。ここテスラ伸びてますか、ここ。伸ばします。そうですね。そうですね。ここはもう、こっち側に来た場合は、下がって、迎え撃ちましょう。頑張れ、頑張れ。頑張れ、頑張れ。結構このソルジャーの押し引きは慣れると、やみつきになりますよ。そんなに、はい、あ、待って、これウェーブどうだろう。もう下げていいですね、ソルジャー。もう下げますね。はい。あ、これ下に行きますかね。下っぽいかな。あー、下ですね。罠ですね。はい。あ、南西の変異体下がってくれてんな。あ、本当だ。ここに置きたいです、罠。おい、マジですか。バリスタの範囲内がいいですか。テスラはもう捨てるってことですよね。あー、じゃあ罠置いてテスラ壊しますか。テスラ壊されても直した方がいいんです。どうしよう。テスラ壊したくないです。ノイズ怖いです。壊したくないです。ノイズ怖いです。この距離でも怖いですか。怖いです。ワンチャンあります、ワンチャン。1% ぐらいあります。あ、じゃあ、ここら辺で処理した方がいいんですね。そうですね。もう、テスラタワー壊していいです。任せてください。テスラタワー壊してもいいです。あ、そこでやんですね。テスラタワー。まあ、ちょっと任せますね。じゃあ、ウェーブ対象。待って、これハーピー。あ、ベノブ来てるんだ。じゃあ壊しまーす。考え。ベノブ来てるんで。ベノブ来たらちょっと、あれこれ、罠壊せんのかな？罠壊せますか？
え、ベノムって罠壊せるんですか？あ、大丈夫ですね。あー。いい感じ。あー、いいですね。いいですね。よしよしよし。よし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 。で、バリスタここに置ければ強いですね。バリスタここに。任してくださいよ。レーブ後に起きたらかなりアドバンテージが。任してくださいよ。よしよしよし。の罠を使いたいんですよね。ああ。めっちゃカクカク。ああ大丈夫ですか。耐えてますなんとか。めっちゃカクカク。なんか画面共有のなんか。いいサービスないですかね、うん、視聴者の皆さん誰か知ってる方いませんか、ゲーム画面の。いそうですけどね、有識者の方が。いそうですよね。うん。ぜひあれば、ご教授願いたいでとこですけど。頑張れ頑張れ。あ、もうまだ全でも、作業さんのこの企画のおかげで、うん、今度から自分もペン使おうかなと思ってます。いや、これあれですよ、本当に。いいきっかけになりました。これいいですよね。ね、これいいですね。なんかね、真似してくれる人あんまいないんですけど。前からちょっと酒屋さんのペンタブに憧れてたんですけど、ちょこれいいきっかけになりました。憧れられてたんですね、私。ちょっとだけですけど。なんでちょっと。ちょっと、いいですよね、これ。もっと流行ればいいのにと思うんですけど ね、誰もやってくんないんですよ。桜井さんのレンジャー操作は安定しておりますね。そうですね。レンジャー操作はってのが気になりますけど。銀行研究してましたか、もう。あ、してます。あ、でもね、あのそのためにあの絵の不写真を置いたんで。はい、うん。そう、わかりました。そうです。これ廃墟そろそろ要チェックですよ。8時間後に来るんで。どうチェックすればいいんですか。引き目に見るってことです、コロニー全体を。確かに。あー、なるほど。君、逃げてくれ。やばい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 。上からポロポロ来てますね。ほんとだ。でも、多分今の鳴らしたからかな。あ、来てる来てる来てる、レンジャー前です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 。うわ、全方向レンジャーです。まだ終わってないですよ。まだ終わってないですよ、これ。これ、こっち来てますよね。レンジャー、一人いないですか？ここいますよね、ここに。ここにいます、ここに。ここあ、そこじゃなくて。あ、そうですね。これはまだ。今止めました。止めた、止めた。まだ行けますよ。こっちに流すってことですか？そっち。ちょっと全体図で見たいです。いや、でも、そっち側に反応したってことは、このバリスタの音で反応したので、これはちょっとまず、原因としては仕方ないところがありますね。このソルジャーの音じゃなく、こっちで来たんで、うん、この音だとこう来るんですよ、本来。なんで、そっかそっか。それそれです。なんで、もうレンジャーで、こっち側に呼ぶと、もう一旦ね、変異感染者が反応しちゃう気がするんですよね。いや、ここはもう本当はここさ、アキオさんプレイしたいですよ。めっちゃ難しいですよ。あ、わかった。これをこう行くんですね。何ですか？え？違うか。こう連れてこう行くってことですか、ま、ただレンジャーをこうやって行ったらこうやって誘導したら、はい、その誘導の最中に死んじゃうんですよ、このすれ違った時に、うんうんうん、なんでまず、はい、ここに変異体が来た瞬間にレンジャーをここにいさせるんですよ、はいはいはい、はい、でこう連れていくんですよ、はいはいはい、バリスタに近づいちゃダメですよ、変異体がここに来た瞬間に行ってこう行ってこう抜けていくって感じです。なんだ、簡単じゃないですか。いや、マジっすかこれめっちゃ難しいこと言ってますよ。それでいいんですか、これめっちゃ難しいこと言ってますよ。なんだなんだ、もっと難しいのかと思いましたよ。これで、あとまだすることが、残りのレンジャー3人いると思うんですけど、それ以外に。全部ここに持ってきましょう。ここですよね。はいはい、そうです、そうです。出ちゃいましたけど。北側の変異の時に連れてくってことですよ。はいはいはい。で、ソルジャーはこっち、ね、ソルジャーはこっちですね、テスラターの前に。
ここ、あ、ごめんなさい、ずれちゃいましたね。あー、ここですね、南西のテスラタワーの前に、ソルジャーですね。はいはいはい。これは、いいですね、ソルジャー。はい。それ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 。いやー、これは。よし。よし。まあまあまあ、行きましょう。ここら辺かな。あれ？あ、大丈夫ですか？はい、久し、はい。ちょっと、これは、あ、あ、来ねえ、来ねえ。いやー、離れすぎ、離れすぎ、うわあ、あー、あー、ダメだこれ、ダメだこりゃー、もうダメだこれ、いやー、無理だった、無理でした、僕には僕には無理でした、こう、こっからだったのにな、この頃に、くっそー。僕には無理でした。これなんで反応したんですかね。バリスターですかね。でも20日か、だいたい反応が、うん、あーくそー、早ー、我が町が、でもこれは結構ナイスプレーだったと思いますよ。いやー難しい、いやーこれは仕方ないです、悔しい。でも明日のはい、一面疎開にいい感じにつかめたと思います。あー、おかげで、これで結構一面疎開の模擬、いい模擬練習じゃなかったですか今回。いい、かなり良かったですよね。廃墟なかっただけで、そうですね。うん、あー難しい。でも最初に一番、はい、最初に市場とテント、はい、狩猟街とテント、はい、あれをどうするか、どういう基準か分かったのが一番の勉強ですね。あ、本当ですか。勉強になりました。これアラペス塾、今度アラペス塾今後やっていくとして、やっていきそうですかこの塾は。やっていきます、ね。なるほど。あ、ドテカボチャさんありがとうございます。パッチャ、ありがとうございます。よし。ってことで、キリがいいですかね。そうですね、今回ここまでですかね、はい、はい、ということで皆さんご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。新しい試みどうでしたでしょうか。いやー悔しいな。あ、そうだ、アラペスさんと私のチャンネル登録高評価等々よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、僕 900% 2連敗すんのいつ以来かって感じですよ僕に。嫌味言われた。僕に2つの黒星つけたの酒尾さんだけですよ。いや、ありがとうございます。今回ありがとうございました。楽しかったです。よろしくお願いします。ありがとうございました。はい、お疲れ様です。はい、さよなら。